6、銀河ステーション。そして序盤にはすぐ後ろの電気輪の柱がいつかぼんやりした三角しるべの形になって、しばらくホタルのように壁が消えたり灯ったりしているのを見ました。それはだんだんはっきりして、タウタウインと動かないようになり、濃い鋼青の空の野原に立ちました。今新しく焼いたばかりの青い鋼の板のような空の野原にまっすぐにスキッと立ったのです。するとどこかで不思議な声が、銀河ステーション、銀河ステーションと声がしたと思うと、いきなり目の前がパッと明るくなって、まるで億万のホタルイカの火を一点に加速させて空中に沈めたという具合。またダイヤモンド会社で値段が安くならないためにわざと取れないふりをして隠しておいた金剛石を誰かがいきなりひっくり返してばらまいたというふうに、目の前がざーっと明るくなって、序盤には思わず何遍も目をこすってしまいました。気がついてみると、ザップからゴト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 序盤にの乗っている小さな列車が走り続けていたのでした。本当に序盤には夜の軽便鉄道の小さな黄色の電灯の並んだ車室に窓から外を見ながら座っていたのです。車室の中は青い天傘を張った腰掛けがまるでガラ空きで、向こうのネズミ色のワニスを塗った壁には真鍮の大きなボタンが2つかかっているのでした。すぐ前の席に濡れたように真っ黒な上着を着た背の高い子供が窓から頭を出して外を見ているのに気がつきました。そしてその子供の肩のあたりがどうも見たことのあるような気がして、そう思うともうどうしても誰だか分かりたくてたまらなくなりました。いきなりこっちも窓から顔を出そうとしたとき、にわかかにその子供が頭を引っ込めてこっちを見ました。それはカムパネルラだったのです。序盤にが、カムパネルラ、君は前からここにいたのと運は合うと思ったとき、カムパネルラが、みんなはね随分走ったけれども遅れてしまったよ。ザネイもね、随分走ったけれどもついふつかなかったわ。と運しました。序盤には、そうだ、僕たちは今一緒に誘って出かけたのだと思いながら、どこかで待っていようかはと運しました。するとカムパネルラは、ザネリはもう帰ったよは、お父さんが迎えに来たんだ。カムパネルラはなぜかそう運しながら少し顔色が青ざめて、どこか苦しいという風でした。すると序盤にもなんだかどこかに何か忘れたものがあるというようなおかしな気持ちがして黙ってしまいました。ところがカムパネルラは窓から外を覗きながら、もうすっかり元気が治って勢いよく運しました。ああしまった、僕水筒を忘れてきた。スケッチ帳も忘れてきた。けれど構いはない。もう地下白鳥の停車場だから僕、白鳥を見るなら本当に好きだ。川の遠くを飛んでいたって僕はきっと見えるね。そしてカムパネルラは丸い板のようになった地図をしきりにぐるぐる回して見ていました。全くその中に白く表された天の川の左の岸に沿って一条の鉄道線路が南へ南へとたどっていくのでした。そしてその地図の立派なことは、夜のように真っ黒な盤の上に11の停車場や三角しるべ、潜水や森が青や橙や緑や美しい床で散りばめられてありました。序盤にはなんだかその地図をどこかで見たように思いました。この地図はどこで買ったの？黒曜石でできてるね。序盤にが運しました。銀河ステーションでもらったんだ。君もらわなかったの？ああ、僕銀河ステーションを通ったらか。
ちのいるとこ、ここだら。序盤には白鳥と書いてある停車場の印のつくくたを指しました。そうだ、いや、あの河原は月夜だらか。そっちを見ますと、青白く光る銀河の串に金色の空のすすきが、もうまるで一面風にさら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 揺られて動いて波を立てているのでした。月夜でないよ、銀河だからわかるんだよ。序盤には浮きながら、まるで羽登りたいくらい愉快になって足をコツコツ鳴らし、窓から顔を出して高く高く星めぐりの口笛を吹きながら一生懸命伸び上がって、その天の川の水を見極めようとしましたが、初めはどうしてもそれがはっきりしませんでした。けれどもだんだん気をつけてみると、そのきれいな水はガラスよりも水素よりも透き通って、時々目の加減がちらちら紫色の細かな波を立てたり、虹のようにギラッと分かったりしながら、声もなくどんどん流れていき、野原にはあっちにもこっちにも銀行の三角しるべが美しく立っていたのです。遠いものは小さく、近いものは大きく、遠いものは橙や黄色ではっきりし、近いものは青白く少しかすんで、ある日は三角形、ある日は四点型、ある日は電薬鎖の形、様々に並んで野原いっぱい光っているのでした。序盤にはまるでドキドキして頭をやけに振りました。すると本当にそのきれいな野原中の青や橙やいろいろ輝く三角しるべもでんでに息をつくようにちらちら揺れたり震えたりしました。僕はもうすっかり天の野原に来た。序盤には浮きました。それにこのクシャゼクタンを焚いていないね。序盤には左手を突き出して窓から前の方を見ながら浮きました。アルコールか電気だら。カムパネルラが浮きました。ゴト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 。その小さなきれいなクシャは空のすすきの風に昼が減る中を天の川の水や三角点の青白い尾行の中をどこまでもどこまでもと走っていくのでした。ああ、リンダウの花が咲いている。もうすっかり秋だね。カムパネルラが窓の外を指さして浮きました。線路の塀になった短い芝草の中に月長石ででも刻まれたような素晴らしい紫のリンダウの花が咲いていました。僕、飛び降りてあいつを取ってまた飛び乗ってみせようか。序盤には胸を躍らせて浮きました。もうダメだ、あんなに後ろへ行ってしまったから。カムパネルラがそう言ってしまうかしまわないうち、月のリンダウの花がいっぱいに浮かって過ぎていきました。と思ったら、もう次から次からたくさんの黄色な底を持ったリンダウの花のコップが湧くように、雨のように目の前を通り、三角しるべの列は煙るように燃えるようにいよいよ浮かって立ったのです。7、ダチュウチクダチュウチとブリオ深海岸。おっかさんは僕を許してくださるだらうか。いきない。カムパネルラが思い切ったというように少しともりながらセクゴンで浮きました。序盤にはああ、そうだ、僕のおっかさんはあの遠いうとつの塵のように見える橙色の三角しるべのあたりにいらっしゃって、今僕のことを考えているんだったと思いながらぼんやりして黙っていました。僕はおっかさんが本当にこうになるならどんなことでもする。けれども一体どんなことがおっかさんの一番のこうなんだら。カムパネルラはなんだか泣き出したいのを一生懸命こらえている
うでした。君のおっかさんは何にもひどいことないじゃないの。序盤にはびっくりして叫びました。僕わからない。けれども誰だって本当にいいことをしたら一番こうなんだね。だからおっかさんは僕を許してくださると思う。カムパネルラは何か本当に決心しているように見えました。にわかかに車の中がパッと白く明るくなりました。見るともう実に金剛石や草のろやあらゆる立派さを集めたようなきらびやかな銀河の歌唱の上を水は声もなく形もなく流れ、その流れの真ん中にぼーっと青白くここをのさした二つの島が見えるのでした。その島の平らな頂に立派な目も覚めるような白い十字架が立って、それはもう凍った北極の雲でいたと言ったらいいか。スキッとした金色の円光をいただいて静かに永久に立っているのでした。あれやあれや。前からも後ろからも声が起こりました。振り返ってみると車室の中の旅人たちは皆まっすぐに着物のひだをしたれ、黒いバイブルを胸に当てたり水晶の術をかけたり、どの音もつつましく指を組み合わせてそっちに祈っているのでした。思わず二人もまっすぐに立ち上がりました。カムパネルラの方はまるで熟したリンゴの証のように美しくか焼いて見えました。そして島と十字架とはだんだん後ろの方へ移っていきました。向こう側も青白くぼーっと浮かって煙、時々やっぱりススキが風に翻るらしく、さっとその銀色が煙って息でもかけたように見え、またたくさんのリンダウの花が竿隠れたり出たりするのは優しい狐火のように思われました。それもほんのちょっとの間、川と汽車との間はススキの列で遮られ、白鳥の島は二度ばかり後ろの方に見えましたが、四季もずっと遠く小さく絵のようになってしまい、またススキがざわざわなってたうたうすっかり見えなくなってしまいました。ジョバンニの後ろにはいつから乗っていたのか、背の高い黒い担ぎをしたカトリック風の兄さんがまん丸な緑の跡目をじっとまっすぐに落として、まだ何か言葉か成果がそっちからつて合ってくるのを剣で聞いているというように見えました。旅人たちは静かに席に戻り、二人も胸いっぱいの悲しみに似た新しい気持ちを何気なくしがった語りでそっと談し合ったのです。もう近く町の停車場だね。ああ、11時カッキーには着くんだよ。早くもシグナルの緑の明かりとぼんやり白い足跡がちらっと窓の外を過ぎ、それからようのおのおのような暗いぼんやりした点で月の前の明かりが窓の下を通り、汽車はだんだん緩やかになって、間もなくプラットホームの一列の電灯が美しく規則正しく現れ、それがだんだん大きくなって広がって、二人はちょうど白鳥停車場の大きな時計の前に来て止まりました。爽やかな秋の時計の盤面には青く焼かれた鋼の2本の針がくっきり11時を指しました。みんなは一点に降りて車室の中はガランとなってしまいました。20分停車と時計の下に書いてありました。僕たちも降りてみようか。ジョバンニがうんひました。降りよう。二人は一度に跳ね上がってドアを飛び出して改札口へかけていきました。ところが改札口には明るい紫がかった電灯がふとつついているばかり。誰もいませんでした。そこら中を見ても駅長や赤坊らしい優斗の影もなかったのです。二人は停車場の前の水晶細工のように見えるイチョウの木に
そうだ。どこで僕はそんなこと習ったらと思いながら序盤にもぼんやり答えていました。川原のつぶてはみんな好きとおって、確かに水晶や王曲やまたくしゃくしゃの詩は曲を表したのや、また両から霧のような青白い深いを出す紅曲やらでした。序盤には走ってその渚に行って水に手を渡しました。けれども怪しいその銀河の水は水素よりももっと好きと思っていたのです。それでも確かに流れていたことは、二人の手首の水に当たったとこは銚子水金色に浮いたように見え、その手首にぶっつかってできた波は美しいリンゴを上げてチラチラと燃えるように見えたのでもわかりました。川上の方を見ると、ススキの一帯に生えている崖の下に白い岩がまるで運動場のように平らに川に沿って出ているのでした。そこに小さな56人の跡影が何かを織り出すか埋めるかしているらしく、立ったりかがんだり、時々何かの道具がぷかっと浮かったりしました。行ってみよう。二人はまるで一度に叫んでそっちの方へ走りました。その白い岩になったところの入り口にクリオシン海岸という瀬戸物のツルツルした表札が立って、向こうの渚にはところどころ細い鉄の欄干も植えられ、木製のきれいなベンチも置いてありました。いや、変なものがあるよ。カムパネルラが不思議そうに立ち止まって、岩から黒い細長い先の尖ったくるみの実のようなものを拾いました。くるみの実だよ。空、たくさんある。流れてきたんじゃない。岩の中に入ってるんだ。大きいね、このくるみ。愛あるね。こいつは少しも傷んでない。早くあそこへ行ってみや。きっと何かを言ってるから。二人はギザギザの黒いくるみの実を持ちながらまたさっきの方へ近寄っていきました。左手の渚には波が優しい稲妻のように燃えて寄せ、右手の崖には一面銀や貝殻でこさえたようなススキの尾が揺れたのです。だんだん近づいてみると、踊りの背の高いひどい金眼鏡をかけ長靴を履いた学者らしい人が手帳に何かせわしさうにかくつけながらつるはしつるはしを振り上げたりスコープを使ったりしている。三人の助手らしい人たちに夢中でいろいろ指図をしていました。そこのその突起を壊さないようにスコープを使いしたまえ。スコープをおっと、もう少し遠くから降りて。いけない、いけない。なぜそんな乱暴をするんだ。見ると、その白い柔らかな岩の中から大きな大きな青白い獣の骨が横に倒れて潰れたという風になって半分以上掘り出されていました。そして気をつけてみると、そこらにはひずめの2つある足跡のついた岩が四角に10ばかりきれいに切り取られて番号がつけられてありました。君たちは三冠かね。その大学士らしい人が眼鏡をキラッとさせてこっちを見て話しかけました。くるみがたくさんあったら、それはまあざっと120万年ぐらい前のくるみだよ。ごく新しい方さ。ここは120万年前、第3期の後の頃は海岸でね。この下からは貝殻も出る。今川の流れているとこにそっくり塩水が寄せたり引いたりもしていたのだ。この獣かね。これはボスと言ってね。おいおい、そこつるはしはよしたまえ。丁寧にのみでやってくれたまえ。ボスと言ってね。今の牛の先祖で昔はたくさんいたさ。標本にするんですか。いや、証明するにいるんだ。僕らから見るとここは
します。序盤には丁寧に大学士にお辞儀しました。そうですか。いや、さよなら。大学士はまた忙しさにあちこち歩き回って監督を始めました。二人はその白い岩の上を一生懸命汽車に遅れないように走りました。そして本当に風のように走れたのです。息も切れず膝も熱くなりませんでした。こんなにしてかけるならもう世界中だってかけれると序盤には思いました。そして二人は